でだろう。花丸ちゃんの作った料理、とっても美味しいのにな。一人も来ないなんて絶対おかしい。この地に悪しきサタンが。きっと違うじゃら。ツッコミ早い。でも何にしても私たち以外に一切人がいないのはおかしいわ。もうまずはビーチに人を集めなきゃダメってことずらね。どうやって？チカちゃんたち、どうやって体育館をいっぱいにしたのかな？元気にチラシ配ってたずらね。それに町内放送も使ってたわ。グダグダだったけど。でも熱意はすごく伝わった。ルビーたちもやれないかな。みんなでこのお店を宣伝するの。いい考えね。放送はできるかわからないけど、声掛けならできるし。そうと決まれば作戦開始よ。ズラマル、ルビー、チラシを作りましょう。ギラン、封印されし古の聖域にリトルデーモンたちを誘うのです。了解ずら、ヨシコちゃん。頑張るビーだね、ヨシコちゃん。だからヨシコって言うな、ヨハネ。人がいっぱい。ちょっとだけしか離れてないのに。はん、都会みたいずらね。どうしてずら？はん。さあ、
って何食べてるのよズラ丸。だってピヨコまんじゅう作りすぎちゃって余ってもったいないズラ。それにとっても美味しいズラ。あ、うん、一度食べたらやめられないズラ。はあ、しょうがないわね。とにかくチャンスよ。行きましょう。どうしたの？迷子？一緒にお母さん探してあげようか。あ、いえ、そうじゃなくて、その、ルビーちゃん、頑張れルビー、つる！うん、これ、受け取ってください！これは？ルビーたち、近くの海の家で働いてて。それで、来てほしいんです。いっぱい、いっぱいおもてなしします。驚いちゃった。あのビーチで働いてるのね。ねえ、怪我とかしてない？襲われたりもしてない？はい。そんなことがあったんだ。そんな怖い場所だったズラか。うん、知らなかった。それじゃあみんな海の家に来てくれないよね。はぁ、そんな顔しないで。まだ行かないって言ってないから。あなたたちみたいな可愛い子に接客してもらえるならありかなって。それに最近はひったくりの被害も聞かないしね。来てくれるんですか？うん、その代わりちゃんともてなしてよ。もちろんです。ルビー、いっぱいいっぱい頑張ります。ルビーちゃんって言うんだ。本当に可愛いな。楽しみにしてるね。やったズラね、ルビーちゃん。あれ、ヨシコちゃんは？ギラン、最終呪詛プロジェクト、ルシファーを解放。魔力2000万のリトルデーモン、我が前に集いなさい。な、何？なんかのイベント？それとも呪文？もしかして魔法使いさん？くっくっくっ。
いな。私は天津雲井の彼方から打点したる打点師ヨハネ。さあ、打点師ヨハネと契約してあなたたちもリトルデーモンになりなさい。しすぎずら、みんな困ってるよ、よしこちゃん。よしこって言うな、ずら丸。私はヨハネ。面白い子ね。海の家で働いてるんだっけ。あたしたちも行ってみよっか。リトルデーモンになってみたいかも。最終呪詛プロジェクト成功。絶対偶然ずら。でもお客さんいっぱい来てくれそうだよ。きっと忙しくなるずら。ふんばるビーずら。ふんばるビー。ギラン、あとは迷いしリトルデーモンを終焉へ導くだけね。終焉に導いちゃダメずらよ。へえ、海の家ね。